Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies, University of Delhi. Paper 3, 100 Poets, 1 Verse. Module 25, Poem 70 to 72. Presenting Human Emotions. Isolation, Happiness, Dejection. UGC EPG Pathshalae Yokoso. デリ大学東アジア研究科のウニタ・サチダナンドと申します。ペーパー3、100人一首。モデュール25、歌70から72まで。人間の感情を表す。寂しさ、感謝、不安。まず、70歌から始めます。歌を読みます。寂しさに宿を立ち入れて、眺むれば、いずこも同じ。秋の夕暮れ。この歌を旧仮名遣いで書くと、寂しさに宿を立ち入れて眺むればいずこも同じ秋の夕暮れとなりますが、ここにいずこも同じのいずは読むときはいずですが、すを使ってすを書いて点々書いて読むときですね。書くときにはつには点々。もう一つのところは夕暮れ。夕暮れの夕のうはふと書きますが、読むときにはゆです。うです。もう一度読みます。寂しさに宿を立ち入れて眺むればいずこも同じ秋の夕暮れ。この歌のポイントですが、秋の夕暮れはどんなに寂しいであろう。遠い山里に人気のない遁世生活の雰囲気が示されています。もう一つの大事なポイントは、遁世生活はもともとは人気のない遠い山里にありますが、みんな希望しますかね。でもそれも寂しいと感じられるのは珍しいでしょ。作者、霊山法師はいつ生まれたかなどの詳しいことは書いていないんですけれども、平安中期12世紀前半の天台宗の僧侶歌人で、家系経歴には関する詳細は不明であります。比叡山にある延暦寺の僧で、大原に隠遁して晩年は雲林院に住んだと言われ、65歳頃死んでしまいました。歌人としていくつかの歌合わせに出演しておりまして、霊山内記という四川集も編んだと言われていますが、現存していません。そして歌の意味に入りましょう。あまりの寂しさのために、いおりを入れて、辺りを見渡すと、どこも同じように寂しい秋の夕暮れでありますよ、という意味になりますが、秋の夕暮れはどんなに寂しいであろう。遠い山里に人気のない遁世生活の雰囲気が示されています。珍しいことは、遁世生活のことも
寂しいと感じられるということですね。語彙を見ましょう。眺むれば、ここに長い間じっと眺めてみればの意味になります。寂しさに寂しいのでの意味ですね。宿を立ち入れて、この宿は旅の宿ではなく家です。普通は宿は旅です。旅の宿ですね。でもここに自分の家です。というのは自分の家も遠い山奥のあるよりのところですね。そこは草案とかそういう聖人が作ったとか天皇が作った自分のいおりです。出雲湖も同じ、どこも同じ景色であるということです。願書に入りましょう。霊山は比叡山で修行を終えて、洛北大原に陰性生活を始めた頃、この歌を読んだと思われます。仏徒たちに混んでいた比叡山を出て、一人で洛北の大原で隠遁生活を送った時の歌です。仏徒修行者の陰性生活といえば、粗末な草案の中で念仏を唱えて一人で生活を送ることでありますが、この歌もまさにある秋に夕暮れの時、作者が自身の寂しさに満ちた草案から外へ出てきて、あちこちらへ眺めてみても遠くまでも同じ寂しさばかりであると述べています。すなわち仏徒として念仏を唱えるために環境的に絶好の極地遠いところであると述べているのではあろうか。それとも比叡山の騒がしい環境と違って穏やかなこの大原の山里へ来てから自身の比叡山で送った生活を惜しんでいるのではないでしょうか。きっとそうでしょうね。秋の夕暮れで体現止めという表現が使われています。秋の夕暮れはいつも寂しいという感じもこの歌にします。体現止めという表現もこの百人一首の中にたくさん来ますが、体現止めというのは最後の部分はこの名詞秋の夕暮れで止めるという表現です。ですから秋の夕暮れは体現止めです。というお互い関係がありますが、ちゃんと定義を見てよく理解してください。もう一度大事な語彙を見ましょう。寂しさには寂しいので、眺むればは長い間じっと見ていれば、秋の夕暮れはまた寂しいとか、秋の夕暮れは体現止めという表現も使っているので、この秋の夕暮れもこの歌の中にとても大事な表現だと思います。もう一度語彙を見てちゃんと理解して鑑賞とか歌の大事なポイントを見てこの歌を楽しんでください。次の歌は71です。まず歌を読みます。言うされば門田の稲葉、
およずれて足のまろやに秋風ぞ吹く。この歌を旧仮名遣いで書くと、言うされば門田の稲葉訪れて足のまろやに風吹くぞとなりますが、ここに気をつけてくださいね。旧仮名遣いで言うさればの言うのところにう来ますね。う読むときにはうですが、書くときにはふです。ですから、訪れの図も気をつけてください。ですから、2箇所を書くときはちょっと違いますが、読むときはまた違います。ですから、もう一度読みます。言うされば、門田の稲葉、およずれて、足のまろやに秋風ぞ吹く。この歌は秋風の涼しさを耳で感じることもあるし、目で感じることもあります。両方。耳と目で感じることは面白いですね。この歌のポイントだと思います。作者、ダイナゴン・スネノブ、1016年から1017年まで生きていて、平安時代後期の公家で和歌還元詩文に優れた人物として知られ、源道隆の六男であります。朝廷における礼式、作法などにも詳しく、有則に関しても深い知識を持っています。有力な公家とともに歌合わせにも頻繁に参加しまして、歌集に狂戦集、日記に総知があります。歌の意味に入りましょう。夕方になると家の門前、家の門の前にある田んぼの稲葉をそよそよと音を立てさせて、足吹きのこの山荘に秋風が吹き渡ってきたのであります。語彙を見ましょう。言うされば、夕方になればの意味になります。門田、家の周りや門の前にある田んぼのことです。足のまろや、足で吹いた粗末ないおりの意味であるが、この歌では山にある別荘の意味が考えられます。訪れて音を立てることです。この歌の鑑賞ですが、平安時代の貴族たちは自然を求めて京都郊外にあった山里に別荘を作り、そこで自然を味わう習慣が流行していましたが、この歌は源諸方という公家が持っていた山荘で行われた歌合わせで読まれていたので、その山荘の周りにあった田園の秋の風景を描いたものであります。山里で夕方になると、爽やかな秋風が吹いてきて、門のあたりにある田んぼの稲葉が音を立てて、その音は耳に満ちており、心に安らぎをもたらすだけではなく、足吹きのこの山荘までもその涼しさを
運んでくれるのでありますということですね。とても素晴らしいとか涼しいとかというような感じの鑑賞にしますが、読んで楽しんでください。もう一度語彙に入りましょう。夕さればは夕方になれば、角田の秋風、すぐ門の前、家の前の田んぼの秋風、訪れて音になったら、次の歌は72の歌です。まず歌を読みます。音に聞く高しの浜の荒波は崖じゃ、袖の濡れもこそすれ。音に聞く高しの浜の荒波は崖じゃ、袖の濡れもこそすれとなります。はい、もう一度読みます。音に聞く高しの浜の荒波は崖じゃ、袖の濡れもこそすれとなりますが、この旧仮名遣いで書いた歌と読む歌は読むことも書くことも同じです。この歌のポイントですが、浮気な男に誘われて強く断るのも面白いです。隠語と掛け言葉を使って前もって不安の気持ちを表せる歌ですが、とっても面白いですね。ここに隠語と掛け言葉が使われていますが、百人一首の中にとか歌の中に隠語と掛け言葉はとても大事な役割を果たします。その定義はあるところにどこかにあると思いますが、ちゃんと読んでみて理解してこの歌を味わってください。作者ですが、作者の有志内心の毛の木の生まれた年とか詳しいことはあまり知りませんが、平安時代院世紀の女流作家で女房36河川の一人として有名です。父は平の常方で、母は上流歌人の公弁であります。ご朱雀天皇のご女優しない親王の女房として仕えたとされますが、経歴は不明です。あまり詳しく知られていないです。歌の意味に入りますと、噂に目高い名高い高しの浜のいたずらに立つ波にかからないようにしておこう。袖が濡れてしまうと大変だからであるという意味になります。噂に浮気者として常に名の高いあなたの言葉は心にかけずにおこう。後で袖が涙で濡れてはいけないからであるという意味になります。語彙ですが、音に聞く、噂に聞く意味です。高しの浜、今の大阪堺市浜寺から高石市までの浜辺です。高しの浜、高し漢字を見ると、高しと高い評判とか、音に噂によく聞いて、あなたの評判は高いとか、
あなたの名前とか評判とか悪いということは高いという掛け言葉としても使われています。あだ波、いたずらに立つ波です。ですから、今、歌の意味も覚えていこう。あなたの名前は、噂に聞いていますが、高い噂ですが、ですから、いたずらな波ね、いたずらも悪い波ですが、あなたも悪い名前は評判ですが、ですから、掛けじゃの語彙は波をかけまいとか、と思いをかけないの二重の意味は用いられています。高しは掛け言葉と波と濡れは浜と関係があります。ですから、縁語ですね。波濡れは浜と縁語としての関係があって、高しは人だし、もう一つは高町、しは町のこともある。ですから、掛け言葉としても使われています。ですから、波もかけまい、あなたのことは噂に聞いていますから、あなたと関係して思いをかけないとか、そうすると私の袖は涙で濡れてしまうとか、波と涙もまた何とかの関係がありますね。ここ縁語かもしれない。そう、縁語ですね。縁語として使われています。ですから、とても面白い歌ですが、ですから語彙をちゃんと見てください。次に鑑賞ですが、金曜集。また、金曜集とか、新古今集とか、そういうような説明も、この百人一首のところの中にどこかで説明されています。ですから、金曜集とか、新古今集どういうものであるのかと、それを理解して、この歌を読んでください。金曜集の言葉書きによると、この歌は1102年5月に催された堀川の因縁書合わせで読まれたそうで、縁書合わせは苦行が恋の歌を読んで女房のもとに送り、それを受けた女房たちが変化を歌わせであります。変化は誰かが歌を送ってその答えに送る歌は変化ですが、歌合わせもまた皆さん一緒に歌を読むというグループでとかそういうことですが、この歌合わせ変化、そういう語彙もちゃんとあるところに、ちゃんとしたところに説明されていますが、それをまず読んで理解してください。作者記の歌は藤原の俊忠、藤原定家の祖父の造歌、送った歌ですね。人知れぬ思いあり、その裏風に波の夜こそ、岩間欲しけれ、私は人知れずあなたを思っているという意味になりますが、縁書合わせは苦行が恋の歌を読んで女房のもとに送り、それを受けた女房たちが変化を歌合わせでありますが、もう一度この歌をもう一度私は読みますが、人知れぬ思いあり、その裏風に波の夜こそ岩間欲しけれ、私は人知れずあなたを思っているという意味ですね。
争の裏風。争の裏風に波が寄せるように、夜になったらお話したい絵の変化であります。増加した29歳の藤原の年忠と変化した70歳前後の日の間の連歌であり、その面でも面白いです。ですが、ここにね、3つ、増加、変化、連歌ですね。増加は送った歌ですが、変化はまた増加に対して返した歌ですが、返事ですね。連歌は恋の歌です。ですから、こういう3つの増加、連歌、変化の関係はこの歌の中で来るのもとても面白いです。もう一度語彙を見ましょう。大事な語彙ね。音に聞く、噂に聞くね。あなたの名前は、音に聞くというのは、あなたの名前は悪いとか噂に聞きましたが、あだなみはいたずらな波。高しの浜、本当は場所の名前ですけれども、ここは掛け言葉としても高しが使われています。高しというのは場所の名前。もう一つの高しは評判に高い人とか音に聞くあだ名。あなたは浮気の音になっている高しです。ですから、かけじゃというのはそういう人ですからかけませんとかかけまいとかあなたのと関係をしませんとか、波とかけませんと波と関係、触ることしないとかね。ですから、濡れもそういう意味であります。例えば、あだ波だったら私の袖が濡れてしまうですね。ですから、あだ波をちょっと遠くした方がいいです。触らない方がいいです。ですから、後でそうしたら、もしこのあだ波とかあなた浮気の高い人で私は関係があったら、あと将来に私の袖は濡れるしかないです。私は悲しむばかりで、涙で私の袖が濡れるばかりです。という意味になります。とても、この語彙もとても面白い語彙です。隠語がたくさんあり、掛け言葉もたくさんあり、とても面白い語彙で、よくこの歌を楽しんでください。